ポルンは神奈川県出身の日本の女性アーティスト、歌手、作詞家、詩人でエッセイスト、絵本の紹介やオリジナル雑貨の制作も行う。中学生の頃から楽曲制作を開始し、中学、高校とオリジナルバンドで活動する。1999年の春には、シューというバンドでソニーミュージックエンタテインメントからメジャーデビューが決定していたものの、 バンド形態に疑問を抱き脱退し、バンドは解散。その年の夏に、X ジャパンのヨシキの目に留まり、ヨシキが主催する、エクスタシーレコードとソロ契約を締結。2000年7月に、エクスタシージャパンの第一弾アーティストとして、シロの名でメジャーデビューを果たした。デビュー曲は、ヨシキプロデュースのパール。本人作詞のこの曲は、フジテレビのドラマ、 バスストップのオープニング曲となった。デビュー後は、BFM で、ラジオレターフロムシローと題したラジオ番組で、パーソナリティも務めた。しかし、3年間のメジャー活動の中で、より心に届く優しい歌への思いから、活動のフィールドをインディーズへ移す。その際に、名前を、シローから、現在の、ポルンへと改名2003年に、自主制作 CD、 新しい朝を発表し、インディーズでの活動をスタートさせた。ありがとうございます。